って帰ってくる。練習法として考えられてる。ハード&イージー。これがこっちに帰ってくるな。アホですね。ハード&イージーやってる人。泳いでたらもう外人のサーファーたちが近寄ってくる。ああ、そう。溺れてんのか。大丈夫。何面白い。日本人のサーファーはこうやって守るだけだけど、外人のサーファーは必ず繋いでる。これはこんなもんな、波は。波は今日はなぎてる。あんまり立たないよ、ここは。だからスポットがこの辺とピアノオタの手前ぐらい。2カ所ぐらいしかない。だけど泳ぎのいいよ、すごく。むしろサーファーのためじゃなくて、俺のため。スイマーのため、限界灘スイマーのため、ハード&イージーコース。あっちから行けるみたいな。いけるけど、ちょっと紐をこうやっていかないから。あ、そうなんや。癒された。